皆さん、こんにちは、こんばんは、おはようございます。毎日コリスです。ちょっとね、某、ネットの、サイトで、笛ラムネのおまけセットを購入しました。で、まだ持ってない昔のおまけが入っていたので、それが欲しくてね、購入したんですけど、もうダブってて持ってるおまけも入ってるんですけど、おまけセットで売られてて、そのメインのやつだけ買うっていうわけにもいかないので、とりあえずこうまとめセットで売られてたので購入しました。今から開けていきたいと思いますね。なんだっけこれ、ありのままののやつなんだっけ、名前忘れちゃった。全然出てこない。アナ雪だ。アナと雪の女王か。で、これ裏には僕の家の住所が書いてあるので、ちょっとお見せはできないんですけど、さあ楽しみですね。2日ぐらい前に届いてたんですけど、ちょっと開けるのが遅くなってしまいました。じゃあ開けていきましょうか。お、ありのままのパート2ですね。1回目の小包で終わらないっていう。よいしょ、こんな感じで。お、来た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 。さあさあさあ、こんな感じでございます。結構女の子用が多めかなっていう感じかな、今回は。どうなんだろう、比率的には同じぐらいかな。ちゃんとは確認してないから分かんない。そのメインのやつしか見てないから。よいしょ。おー、すげえ。結構入ってんね。ただ地味に持ってないやつとかも入ってるかもしれない。さあ、お、まず欲しかったおまけ、一番欲しかったおまけがこちらなんですよ。ニコちゃんマークの髪留めみたいな感じですね。こんな感じで。まだこれ持ってなかったんで、ずっと欲しい欲しいって思ってたんですけど、なかなかこう機会を逃してしまっていて、入手できていなかったので、今回ね、入手できました。嬉しいです。これもまた別で改めて動画で紹介したいですね。はい。で、こんな感じで。髪留めなんですけど、なんか、ラメというか、すごくキラキラしているものですね。これは、あんまり見たことないな。ここに、チャイナって書いてあります。いいですね。こんな感じで。蝶々と、なんか、花ですけど、ラメがかかってて。で、あと、これも持ってなかったんですよ。地味にずっとね、どっかで入手しなきゃなと思ってたんですけど、この多分、手にやるやつかな、こうやって。それの星型のやつと、普通の丸いやつね。これ。これも欲しかったです。で、この、5個か。この5個が、主にメインかなっていう感じで、あとはちょこちょこ持ってるおまけだとかいろいろあるんですけど、それも見ていこうかな。あ、これとか、地味にまだ持ってないかもしんない。いや、これ自体のおまけは持ってるんだけど、これの確か水色しか持ってないから、緑とオレンジが持ってなくて、で、今、だから持ってないやつ。で、2種類揃ったかな。全部でこれ3種類色あるんだけど、ちょっとこれは嬉しいかな、個人的に。あとは、これなんかとかも画面越しで伝わるかどうかわかんないんだけど、旧バージョンの黄色の色ですね。今のバージョンの黄色が、こちらなんですけど、ちょっと今の色のが濃いんですよ。だからこれが2013年ぐらいまであったかな。それぐらいまであった色だと思うんだけど、これも嬉しいですね。これも、そうですね。昔の旧バージョンの青ですね。で、今の青がこちら。ほら、今の方が水色っぽいし。で、昔の方が青っていう感じで。これもそうですね。いいですね。で、あとは、ぴょんぴょんバッタ。別にこれは特にあれなんですけど、若干成型色が違うので、こういうのも見逃しちゃうと、こう、なんて言うんだろう。本来ね、コレクションするべきものが、ちょっとの、こう、しないで、
こうトレードに出しちゃったりとかそういうことがあるので、こうしっかりね見定めて、これも後で確認してみたいと思います。こっちの方が色が圧倒的になんか違うので、この緑の感じが、うん、もしかしたら持ってないかもしれない、地味に。でこれとかも、まあ多分確かこれ持ってたんだけど、この色が持ってたかどうか分かんないね。でここの型番が3番なんだけど、これねなんか場合によって型の番号が違かったりとかってあるんで、見た目一緒なのに型のこの金型の番号が違くて、え全く一緒なのに型の番号違うんだっていうのもあったから、まあそれもしっかり確認したいね。でここら辺の動物スタンプもね、なんかね、いや全部動物スタンプのおまけ自体はコンプリートしてるんだけど、この色はもうなんか種類が多くて、これとかも若干成型色違うし、本当にこれ画面越しに伝わるかどうかわかんないんだけど、まあそういう微妙な成型色の差でね、意外と多くのカラーバリエーションの種類が出てるので、動物スタンプだから分からないと。で確かこれは持ってたかな、うん、このだから今出る動物シリーズの色は持ってたかもしれない。あとこれは持ってますね。これはもうすでに3種類、黄緑とさっきのこのオレンジと、水色、この色ですね。でもう全部揃ってるんで、であとこれも全部揃ってますね。これも確か持ってたと思います。全く同じ色の、これが俺が今持ってるやつなんだけど、確か持ってたと思ったけど、あ、ありますね。持ってました。ということで、まあいろいろ後で確認しますけどね。で、この猿は今出る猿の色ですね。こちら。で、あと、ペンペンバッタ。これは成型色が色が同じですね。であとこれが、車シリーズのもので、これも持ってます。全く同じ色、全く同じ色持ってます。でこれもペンペンバッタのテントウムシなんで、まあちょっと前のやつですね。今がこのカンガルー、カエル、ウサギなので、これがもう今廃盤したシールなんで、まあ、持ってない人は多分欲しいと思うんですけど、あとまあこれもだからテントウムシ2つとぴょんぴょんバッタ。やっぱりテントウムシの時とぴょんぴょんバッタのウサギの時って成型色が若干ですが違いますね。こっちの方がこうなんて言うんだろう、透明がかってるような、透明がかってはないけど、でこちらも持ってますね。でこちらも持ってます。ということで、まあ、持ってないものがいくつかありそうだということ。おまけ自体持ってないもの、ここはおまけ自体持ってないもので、ここら辺がおまけは持ってるけどこの色が持ってなかったっていうもので、こういろいろね、まあこれで1000円ぐらいなので、まあすごくお得な買い物もできたんじゃないかなって思います。まあ動画ちょっと長くなっちゃったんですけど、いちいち僕の持ってる持ってないとか、まあおまけについてちょっと語ってしまったので長くなりましたが、まあちょっとそうですね、こういう開封動画みたいのもいっぱい撮っていきたいですね。じゃあ、今日はこんな感じで終わります。最後まで見ていただきありがとうございます。 Twitter と Insta では笛ラムネを開封したり、笛ラムネのおまけに関する情報などを配信しております。そちらの方もよければフォローお願いいたします。